本日はお尻の種目3種目行っていきます。仰向けの姿勢でセットしていきましょう。両膝を曲げたら足は腰幅より少し開いてセットしていきます。息を吐きながらお尻を上に持ち上げていきましょう。お尻を締めながらお尻を上に上げていくとより強い刺激を感じることができます。腰が反らないように常にお腹の力が抜けないように意識して行っていきましょう。足裏全体で地面を踏ん張って呼吸が止まらないように注意していきましょう。次の種目は四つん這いの姿勢で行っていきます。四つん這いの姿勢になったら膝の角度は固定したまま股関節を動かしていきます。お尻に力が入るところまで足を上に持ち上げていきましょう。残り15秒で足を交代していきます。腰が反らないようにお腹に力を入れたまま動作を繰り返します。呼吸が止まらないように注意していきましょう。次は立位の姿勢でバックランジを行っていきます。足は腰幅の状態で片方の足を後ろに引いていきます。腰を落とした時に残っている足のつま先膝は真正面に向けていきます。膝が前に出すぎないようにしゃがんだ時にしっかり股関節を使っていきましょう。体が丸くならないように常に胸を張った状態で動作を繰り返します。呼吸が止まらないように息を吐きながら起き上がりましょう。